スタートしました。ほぼ揃いました。7番のロードバレンチがダッシュつかずに後方からになっています。先行争いは6番のウィリアムバローズと外12番のベストリーガード2頭が行きました。3番手インコース1番コンバスチョン、13番のバルツアーシャル、さらに14番日本ピロスクールと行為を固めます。8番湘南マグマがその後に続いて9番マリオロード、その後4番ハピーは行為の後ろ中段の前の位置、その後ろが3、4馬身が空いて3番 K.I. シェルビーです。1コーナー回っていきます。6番のウィリアムバローズが主導権を握りました。リード1馬身半です。2番手に12番ベストリーガード、3番手インコース1番コンバスチョン、外に13番のバルツアーシャル、2コーナー回っていきます。あとは8番の湘南マグマ、14番日本ピロスクーロ、後位の後ろです。2馬身が空いて9番マリオロード、中段に4番のハピがいます。先頭まで12馬身ぐらい、外から5番ダンツキャッスル、下がらく3番の K.I. シェルビー、15番ダノンファスト、2番のパワーブローキングと続いて16番のゴールドハイヤー、後方から10番ラストマン、7番ロードバレンチ、その後11番サクラアリエルが最後方を進んでいます。 1000m は1分1秒後、3コーナーへと向かっていきます。6番ウィリアムバローズリード体半分、12番ベストリーガード2番手、13番バルツアーシャルが3番手、おのおの体半分ずつの間隔、2馬身後ろ4番手インコースから1番コンバスチョン、外から動いていく9番のマリオロード進出、4番手から3番手を伺います。その後に8番湘南マグマ、内から1番コンバスチョン、その後4番ハピは先段の後ろ、後位の後ろ中段の一角、4コーナーカーブ直線コースに向かいました。前を行く6番ウィリアムバローズ、並んで12番のベストリーガード、2頭が後続を5馬身離しました。13番のバルツアーシャルが単独3番手、外から4番のハピが前を追っている。2着を切って粘る粘る6番ウィリアムバローズ、外から12番のベストリーガード突き放す、6番のウィリアムバローズこらえる、12番のベストリーガード、4番のハピがじわじわとその差を詰めていく、3番手から2番手を伺う、6番ウィリアムバローズ振り切った、ゴールイン、ウィリアムバローズ逃げ切り勝ち。12番ベストリーガード、4番ハピの順番です。59キロ、6番のウィリアムバローズ、丹内雄二振り切りました。